ちょっと全力で踊っちゃったので息キレキレな状態での MC なんですけれども、今回は大好きな24のために、25と26でこっそりサプライズでちょっとジャージとか着てあんまりかっこいい衣装じゃないんですけどかっこいいパフォーマンス用意させていただきました。皆さんいかがでしたか？踊りながら客席の24がキャーとか言ってくれるのを見てもうそれだけでお腹いっぱいになった、私たちが幸せになったパフォーマンスでした。ありがとうございました。はい、さてさて早速パフォーマンスといきたいところなのですが、その前に今回の公演で皆様に気をつけていただきたいこといくつか共有させていただきます。はい、まず客席内の飲食禁止となっております。会場外での飲食は可能ですが、その際に出たゴミなどは各自持ち帰っていただくようにお願いいたします。客席中央付近に設置しておりますビデオカメラにて本日の公演の様子撮影しております。作品中はなので必ず席を立たないようにご協力お願いいたします。さて、当会場の非常口ですね、今緑のサインが光っている客席中央の両サイドと皆様が入場していただいた、入り口2つですね、合計4つになっております。非常時は落ち着いてスタッフの指示に従って避難していただくようにお願いいたします。はい、公演の妨げとなりますので、皆さんがお持ちの携帯電話やアラームなど音の鳴る電子機器は電源をオフにしていただくか、マナーモードへの切り替えにご協力ください。そして最後に、一個忘れてました。会場に再入場する際ですね、受付でお渡しした緑のリストバンドあると思うんですけれども、こちら提示していただくことが必須となります。必ず最後までなくさないようにお願いいたします。そして最後に本公演は声援での応援も大歓迎なので、ぜひダンサーの名前たくさん呼んで拍手でたくさん盛り上げて、ぜひこの24キックアウト最高の公演にしていただければと思います。皆さんのご協力よろしくお願いいたします。はい、それではお待ちかねの作品紹介の方に移りたいと思います。24キックアウトトップバッターを飾る作品は B ハーフです。さて B ハーフというとどういう意味の作品なのかな、どういう意味のチーム名なのかなと考えたりもすると思うんですけれども、早速 MC コメントを読ませていただきます。こんにちは、 B ハーフです。今回は夏希とマヤで作品を作ってみました。二人とも全く違うロックのスタイルだけど、ユニバのフライングダイナソー並んでる時に使いたい曲がガッチャッコしました。1年生から4年生までの6科総勢17人で踊ります。たくさん名前呼んでください。それでは皆さん盛り上がる準備はできていますでしょうか。たくさん声を出して手を叩いてトップバッターの作品盛り上げてください。それでは踊っていただきましょう。 B ハーフです、どうぞ。Yeah.
Yeah, things are not, I'm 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 not